フェルドクロフトに戻る。ああ、了解。お、行きますか。まあ300ぐらいなら歩いていけるかな。アンには内緒だぜ。オミニスと同じ考えだから知ったら動揺する。了解。ん？なんだこれ。そんな、まずいぞ。どうしたの？村落の隣から煙が。は、襲われてんのか。フェルドクロフトが危ない。攻撃されてる。急いで向かおう。レベリオ。面白がってるのか。ゴリの先だ。ディセンド。我々は止められない。トマの全力か。ジンキャー。レベリオ。ディセンド。何をした？アンを助けたんだよ。許されざる呪文でか。あの本を読んだな。お父さんがどう思うか。やりすぎだセバスチャン。アンに近づくな。私たちにも。おじさんは何のつもりだったんだ。服従の呪文がアンを救った。あのゴブリンは妹を殺す気だったんだ。俺は仕方がなかったと思います。すべきことをしたんだ。証明し続けろって言うならそうする。僕の家からも妹からも僕は遠ざけられたりしないぞ。少し落ち着いてもらった方がいいよ。おじさんと話していい？少しは緊張をほぐせるかもしれない。君の言う通りかもな。わかった。しばらくここには近寄らない。ホグワーツに戻るよ。レベリオ。すみません、サローさん。セラスちゃんがしたことは容認できん。まさかあいつをかばうつもりではないな。うーん、
でも妹を救ったから、あれ助けてなかったら殺されちゃってたと思うので救いました。僕たちは蘭禄の信奉者に遭遇しました。あのゴブリンはアンを殺すところだったんです。この一家は闇の魔術を使わない。たとえ相手が敵であってもだ、セバスチャンがしたことは許されない。そうやってセバスチャンの行いをかばうとは、その姿で全部わかるぞ。お前もあいつと同罪なのだな。あいつは今後フェルドクロフトやアンに近づいてはならん。許されざる呪文というその名には理由がある。お前たちのどちらかでもこのままの道を進み、闇の魔術を使ってみろ。すぐに校長に知らせるぞ。覚えておけ。なぜだセバスチャン。クエスト完了、時間の闇の魔法。いらないものを取りたいのにお店の人がいない。そうだよね。ちょっとじゃあ一回秘密の部屋に戻って鑑定しよう。よし、鑑定できましたと。で、装備。いらないものを売りに行こう。オブズミード。また来てくれたか。嬉しいよ。今日は何をお探しで？いらないものを売りに来ました。来てくれてありがとう。またどうぞ。はーい。そしてさあ次どれ行きましょう。ポピーと花。ああでも待って、続きでセバスチャンとこ行ってみよう。地下制度、地下制度でここだ。ワールドマップさっきのところか。ああ、え違うな。地下制度か、失礼。地下墓地じゃなかったね。ホグワーツ。
よし。おじさんと話したのか。話してきたよ。いい知らせを持ってこられたらよかったんだけど。それで、なんて言ってた。君はフェルドクロフトに近づくなって。アンにも。妹を殺されてたまるか。あいつに僕とアンを引き離す権利はないんだ。僕を追放すればアンのことを諦めると思ってるなら大きな間違いだ。どんな形でも闇の魔術の使用は許せないとも言ってた。僕たちのどちらかでも使ったことが分かればすぐにブラック先生に言うって。ああ、あの異物はアンを救う鍵だ。闇の魔術かどうかは関係ない。必ず呪いを解く。アンを失うわけにはいかない。僕が会いたがってるのが分かるよう紋章を送らないと。ごめん、何の話？何でもない。これまで以上にあの異物が持つ力のことを知りたいよ。アンに送る紋章って？どうしてアンに紋章を送るだけで会う必要があるって分かるの？親を失ったばかりでソロモンと暮らすのに荷造りをしてたんだ。全部は持っていけない。アンは大事にしてたものを注意深く整理した。家族との思い出の詰まった箱があって、宝石、カード、古い写真。中でも気に入ってたのが手作りの紋章だ。ためらいもせずに僕にくれたよ。これが守ってくれるって。魔法はかかってないけど大事に持ってる。これでつながるんだ。会う方法を見つけてアンに渡す。気をつけてセバスチャン。おじさんに見つかったら僕たち二人とも退学だよ。オミニスは僕たちに怒ってるとしても家族に愛はない。僕たちが頼れば必ず校長とのコネを使ってくれる。分かった。何か分かったら教えて。それじゃあ知らせを待ってるよ。ありがとう。君がずっと一緒にいて支えてくれてることに感謝してる。知らせを受けたら袋を送る。了解。さて、じゃあ次はどこへ行きましょうかね。密漁者たちの訪問、これやるか。鉱山。セバスチャンはアッパーホグズフィールドの北東にあるオーバールック鉱山の入り口近くで待っている。とりあえずこれをやってからにしますか。マップ、どこ、え、ちょっと待って、どこ、あー、そこか。はい、よいしょ。無事でよかった。そこにいたんだ。心配したんだよ。密漁者がおばあちゃん家に来たんだ。ホーンテールホールで私を見て調べてきたみたい。おばあちゃんは無事？無事だよ。でもおばあちゃんの、みんなの家が狙われた。卵を探しに来たんだ。家中ひっくり返してたって言ってた。おかげで破滅だってわめきながら。ごめん。ごめん、ポピー。おばあちゃんが無事でよかった。二人ともそこまで頭が回らなかったね。考えが甘かった。密漁者を見くびってたよ。そのせいでまた別の生き物が狙われる。っていうと？密漁者は収穫が欲しかったみたい。おばあちゃんが珍しい魔法生物を研究してたのを知って資料を持ち去った。問題はその中にスニジェットの秘密の生息地に関する情報があったことだよ。スニジェットとは？スニジェットってどんな生き物なの？金色の羽をした小さな鳥だよ。どんな角度にも翼が曲がるから、どの方向にも急ターンできるんだ。クイリッチで使われる金のスニッチはこの鳥がモデルなんだ。昔は本物を飛ばしてたなんて野蛮だよね。どうしてスニジェットが狙われてるの？密漁者が狙うような生き物なの？スニジェットを捕まえればドラゴンよりも大きなお金になるはず。金のスニジェットの羽と目玉はとんでもない貴重品なの。だから絶滅に追いやられたんだ。欲に目がくらんだ魔法使いが狩り尽くしてね。密漁者に見つかったら無理な繁殖をさせられてお金のために殺されるに決まってるよ。スニジェットの居場所が書かれてたの？具体的な場所が書いてあったの？アン
暗号めいた書き方だったみたい。不幸中の幸いだよ。密猟者の頭じゃ多分見つけられないと思う。おばあちゃんの記憶によると、手がかりは月の光の中としか書いてなかったって。それで何箇所かに絞れるって言ってたけど。探したがってるみたいですな。密猟者の手からスニジェットを守りたいみたいだね。おばあちゃんは関わるなと言ってた。スニジェットが生き残ってたら密猟者に狙われるって。悲しそうだった。ドラゴンを助けた時は向こうも油断してて楽だった。でも今回は警戒してるよね。味方が欲しいね。密猟者を憎んでて生き物を大切にしてる人がいたら。それだよ、あなた天才。ケンタウルスがいる。あの人たちならスニジェットのために立ち上がってくれる。じゃあ相談しましょう。だったら相談しに行かないとね。ただアプローチには気をつけないと。警戒されるだろうし。それでも唯一の希望かもしれない。ちょっと考えてみる。